速不良の原因を探ります。今回は交換です。タンクが終わり。コイルが、イグニッションコイルは黒コイルがついてます。外したコイル。どうしよう、全然形が違う。とりあえずつけてみます。ランクが2つかな。2番のコイルが割れてるのかな。これが原因だったらいいな。よいしょ。コネクターが硬い。よいしょ。はい、オイルは交換しました。インタークーラーもつけて完成です。